はいど。今日は、秋味飲んだ後ね、ウイスキーハイボールでね、飲んでたんですけどね。これね、前吹いたデュアーズ、もうほとんどなくなっちゃったんですけどね、デュアーズのハイボールでいただいておりました。これ、飲んでますからね。この機械に、このチタっていうね、グレーンウイスキー、うん、これの、ちょっとどんだけ違うもんかっていうのをね、飲み比べしたいと思います。うん、今日コンビニで買ってきました、これはね。こんなかな ?30cc。チタは、グレーンウイスキーみたいでね、普通モルトウイスキーとか、モルトとブレンドは、グレーンと混ぜたる。このグレーン自体はもともとそんなに個性がないんでね、あんまりそういう、重宝されてなかったのかな、昔は。よくわからんけど。最近だってね、若者がハイボールを飲むようになったら、そのモルトの癖のあるやつよりも、この、グレーンウイスキーの、すっきり飲めるやつが人気が出てきたっていうね。なんかそんなようなこと書いてありましたよね。飲んでみたいと思います。うん。やっぱすっきり飲めるんかな。この、これね、デュアーズ。デュアーズと飲み比べると、多分濃度はね、同じくらいの濃度だと思うんですけどね。ウイスキー飲めんかった頃に、あ、ウイスキーってこんな匂い、こんな感じやなんか嫌やなって思った感じが強いのが、やっぱりデュアーズやね。こっちは、まあそういう感じは当然ウイスキーやからあるんですけど。うん。なんか、スーって飲めるような。うん。先入観かな。弱いかな、正直、うん。まあ、ということで。チタでした。ちょっと一曲歌うわ。時々今の俺から逃げ出したい時がある。ほんの数秒前の俺に後悔している。情けないほど嫌気がさして拳を振り上げ、馬鹿げてたなと一人はにかみ笑っちまってる。裸になれないもどかしさは俺も同じさ。大人になると人恋しく涙が出ちゃう。やっぱり俺も一人ぼっちさ。やっぱりあんたも一人ぼっちかい。中では凍りつくような寒さが走りる。誰かにそっと差し伸べてほしい弱さもある。そいつを手のひらに乗せて痛いと泣きわめくより、そんな時こそ一心不乱にやっちまえよ。奴らと対等さ。大人になるとわけもないのに涙が出ちゃう。やっぱり
どん底の恥もたくさんあれば、うぬぼれもある、矛盾もあれば勝手さもある、人間だもの。友達や女が泣いてこの俺を責めても、涙の訳を分かりたくない、わがままさがある。自信がないのは誰でも同じさ。大人になると些細なことで涙が出ちゃう。やっぱりやっぱりやっぱりあんたも一人ぼっちかい。やっぱりやっぱりやっぱり俺も一人ぼっちさ。やっぱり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 あんたも一人ぼっちかい。ハイボールです。おやすみなさい。